アマガエルコキタリウムパウダリウム。どうも、アキチャンネルのアキです。今回はカエルクイズ第2弾。前回と同じく10問作ったのでチャレンジしてみてください。
本日はここまでとなります。最後までご視聴いただきありがとうございました。またよろしければチャンネル登録、グッドボタンよろしくお願いいたします。それではまた。